皆さんこんにちは、ウィシンデザインホームセンターの森田です。ちょっとね、今日ね、喋りづらいんですよ。っていうのは、この間ね、まあ一昨日なんですけど、氷を食べようと思ってね、もうで氷を食べようとして口へ入れた途端にね、舌に氷がくっついて、氷が舌にくっついてなかなか外れなくて、でね、なんかやけどみたいなね感じになってしまって、昨日ね、ちょっとお医者さん、まあ歯医者に行ったらですね、そんなことあるって、な、氷が舌についてやけどするってまあ聞いたことないんで、そんな珍しいことあんねんねって言って、で結局ね、もう治療も何もせず、そのまま治るの待ってください、特に何もすることありませんって言って帰らされました。はい、まあそんなのどうでもいいんですけど、ちょっとね、いつも以上に、いつも滑舌悪いんですけど、いつも以上に滑舌悪いんで、何言ってるかちょっとね分かりづらいところはごめんなさい。はい、謝っときます。で今回は、ちょっとね、折りたたみ傘を紹介しようと思います。で どういう折りたたみ傘なのかというと、まず一つ、この傘の特徴なんですけど、ね、一般の折りたたみ傘よりも広げやすい。じゃあ見といてくださいね。いきますよ。はい。あんまり動画だと全然どこがどうすごいんだっていうの分かんないけど、はい、まあこれね、こればっかりはちょっと申し訳ない、実際やってもらった方がいいかもしれないですね。まあ他の、ね、折りたたみ傘よりかは若干、まあ確かに広げやすいかなっていう感じです。はい、それ広げやすい構造になって、どういうところがね、構造になってるのかって、ちょっとね、分かんないですよね。はい、まあ一つがそういう特徴があります。で、もう一つがですね、これが一番大きい特徴なんですけど、なんとこの傘、90g あるんですよ。で、当店で扱っている折りたたみ傘で、一番軽いです。約 90g あります。で、本当に、まあ、どれ、90g って歌ってるけど、本当にそうなのかってちょっと思ったんで、それをね、ちょっと、実証できたらなと思いますんで、ちょっとやってみます。はい、ちょっと重さをこれで測ってみたいと思います。これを押して、お、 13g。 もう全然なんか信用できないです。もう一回やってみます。ではいきます。あれ、これ置く前に37っていう、ああもうダメですね。はい、ちょっとこれは信用できません。はい、ね、さっき全然信用できなかったんで、まあ一応これね、タグには 90g っていうふうに書いてます。でちょっとね、お値段の方なんですけど、チェックとこの、ネイビー若干違うんで、このチェックがですね、2500円のプラス税で、ネイビーの方が、若干お安くなってまして、2300円プラス税となっております。はい。ね、まあでも本当にね、ものすごい、これすごい軽いんで、もう、持った瞬間に軽って言ってしまいますんで、やっぱり軽いのはね、いいですよね。で、まあね、いざっていう時に、ちょっとね、役立つと思うんで、よかったらね、また手に取ってみてください。今回は以上となります。どうもありがとうございます。